こんにちは。ワンテイク SMR のヒデです。今日は単純にお腹を鳴らすだけの動画をお届けしたいと思います。だいたい10分ぐらいずっとお腹を鳴らし続けたいと思いますので、その時のお腹の音をお楽しみください。それではよろしくお願いいたします。
それでは皆さんいかがだったでしょうか。楽しんでいただけたでしょうか。それではまた次回もよろしくお願いいたします。それではさよなら、バイバイ。チャンネル登録もお願いします。ありがとうございました。いつもありがとうございます。